どうも、木梨です。今日も一緒に楽しく運動して、たくさん汗をかいていきましょう。よろしくお願いします。OK、手を組んで高く背伸びをしましょう。気持ちよく伸びをします。OK、そのまま手を下に太ももの後ろを伸ばしましょう。気持ちよく伸ばして、今日も楽しんでいきましょう。体を起こして、右左、ステップタッチ。はい、開く、閉じる、開く、閉じる。膝とつま先を外にして、お尻を下げましょう。軽く腕も動かして、全身をまずは温めていきます。ウォーミングアップ。まずは楽しみながら動きましょう。繰り返しステップタッチ。あと4つ繰り返し。次の動き、右を向いて膝を持ち上げるニーリピーター。はい、8回繰り返しましょう。この場で走るように腕を動かします。 OK、反対を向きましょう。はい、アップ、アップ。腕もしっかりと振って、体重は前の足に乗ってます。反対8回。いい感じ。少しずつ動き、足の幅を大きくしましょう。反対。いいね。回数を4回に変えます。4回リピーター。4、3、反対4回。繰り返しましょう。もう1回ずつ。はい。反対4回しながら注目。2回リピーターとステップタッチ2回に変えましょう。膝2回とステップタッチ。反対。膝上げてステップタッチ。難しいけど慌てずにリズムに乗って動いていきましょう。いい感じです。しっかりと動いていきます。繰り返しましょう。うわーわー、いい感じです。さあ、少しずつ心拍数を上げて、最後はたくさん吐き圧を変えていきます。おいしい。 OK、手を腰、ステップタッチ。手をつきましょう。いい感じです。この動きを右に2つ移動しながら繰り返しましょう。2つ戻って、音楽を聴いてリズムに乗って、おへそで W を描くようにお尻を下げていきましょう。いい感じ。あと少し繰り返します。もう一往復。戻ったらその場で4つ歩きましょう。右左交互に外にタッチ。歩いて4つ外にタッチ。繰り返しましょう。いい感じ。腕を振って深く沈んで繰り返します。これが効果ある。4つ歩いて軽く弾む、開く閉じる。歩いて開く閉じる。いいね。もちろん飛ばない動きいつでも選んでください。もう1回ずつ。ラスト1回。これが4つ走ってジャック。手をつけていきましょう。脇を開くように閉じる。そうです。体をしっかりと動かしてお尻を下げましょう。リズムに乗って楽しく心拍数をどんどん上げていきましょう。あと4つ。うわーわー、いいね。繰り返します。さあ皆さん、しっかりと体温まってきました。ラスト1回。 OK、 足を開いてストップして、左右に股関節を伸ばしましょう。反対。2回ずつ気持ちよく内ももを伸ばして、さあこの後あと4曲今日は頑張っていきましょう。体をゆっくりと動かします。 OK、 そのまま2曲目いきましょう。 OK、 そのままで走ります。右左右左でリズムで歩きましょう。走りましょう。いいね。胸を張ってお腹を締めて、右左交互に膝を持ち上げます。膝は腰の高さまで持ち上げて、お腹の力を常に入れたまま笑顔で最後まで楽しんでいきましょう。繰り返しあと4つ。右膝から2回ずつに変えていきましょう。はい、反対。いい感じです。強く持ち上げていきましょう。膝を高く上げることによってお腹周りの脂肪をどんどん燃やしていきます。今度の動き、ドロップスクワット。一気に足開いて、そうです。開く、閉じる、閉じる。お尻をしっかりと下げて、膝とつま先を外。いい感じ。繰り返しましょう。次の動き、左方向4つスーパーマン移動。4、3、4つ戻りましょう。手足を遠くに遠くに遠くに伸ばす。いい感じです。繰り返しもう1回。4
さあ次の動きジャンピングジャンプ膝とつま先を外お尻をしっかりと取りましょう頑張って足の力今度は足を細く角度繰り返します OK 走りましょうグッドジャンプ右左膝を持ち上げましょう4、3、ドロップスクワット、レッツゴーさあ、どんどん脂肪を燃焼させるために動きを大きくさあ、飛び出しシェイクスーパー4つ、カモン4つの手、弾む、大きく飛ぶいい感じもちろん飛ばなくてもいい動き続けますもう1回ヘイジャンピングジャンプ深く沈むレッツゴーいい感じカモンカモンあと4つ4、3、OK 走りましょう足もう一周同じ動き膝持ち上げましょうさあ心拍数どんどん上がってどんどん脂肪どころ出てますねドロップスクワットさあ今どんどんきつくなってきてるところが脂肪が燃えてきてる証拠です最後まで頑張っていきましょう笑顔で元気よくいきましょうスーパーマン4つ戻っていいねいいね繰り返しましょうカモン楽しく大きくジャンプインジャンプライトダウンいい感じパーカーまだまだいこうカモンカモンあと4つ4、3走りますバーおーいい感じです皆さん完璧さあ今のスーパーマンとジャンピングジャックの動きを2回ずつスーパー2回はいジャンピングジャンプスーパー2回反対ジャックコンボを繰り返しラストそのまま皆さんジャンピングジャックだけで繰り返しましょうイエス頑張れコン深く強く頑張ってあと少し4、3反対でおしまいグッジョブ皆さんさあその30分目走ってそのまま走り続けましょう胸を張ってお腹を締めて素早い動きのテンポ最初の動きワンツーホップホップワンツーホップ弾む弾む横に倒して弾むリズムに乗って繰り返しましょうダンスを踊るように楽しみますさあこのホップちょっと深くするねこの深くのまま手をつけてスケーターのように深くスケーティングお尻を下げて深く沈みましょうお尻と足の力を意識して戻ったら右左4つスケーターシングル4、3弾んで踊って踊って4、3スケート4回弾んでいい感じにまだまだいきますレッツゴーレッツゴーいい感じもう一回もう一回もう一周間違えろ弾んで OK ワンツーポンポンいいね皆さん楽しいけどめっちゃ汗かいてきてるの分かります完璧完璧ちょっと深く沈んで沈む完璧さあ頑張っていこうスケーターに変えて沈む余裕があったら手を床に近づけて深くいい感じシングルスケーター4回4、3弾んで弾んでクマオすげえ弾む
楽しむ。まだまだ繰り返します。弾んでアウトアビアコントロール。スケートだけ、スケートだけ。スレッドだけ、レベルだ。不可能中央右にまだ行きます。あと3、4、3、決めポー。ほほほほ、バッチリです。さあ皆さん、一度お水飲みましょう。汗を拭いて。はい皆さん、もう夏も終わりかけですが、今めちゃくちゃ暑いですよね。熱中症にならないためにしっかりお水を飲んで水分補給をして、お水飲んだ方が代謝も上がりやすくなりますので、しっかりもう休憩しながら最後まで一緒に頑張っていきましょう。よろしくお願いします。休憩バッチリですか？お水しっかり飲んでね。はい、それでは残り2曲頑張っていきましょう。よろしくお願いします。いきましょう。はい。OK、皆さん、残り2曲、きっと楽しいトラックに入っていきます。そのまま走って、右左、外につま先蹴って、サイドフリックという動きです。足の動きを覚えてからそのまま手をつけていきましょう。さらに足、たくさん使って心拍数を回していきましょう。ドロップスクワットも膝とつま先と動きに合わせてダウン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 。次の動き、手を貸しジャンピンジャンプ。パワーを上げるために、楽しむために右手から後部に手を上にカモン。あと4つ、4、3、手を上前に走りましょう。4、3、キックを右足からマイナス4、3、走って後ろ手を上にダンスを踊るように気持ちよくキック。イエーイ、ワンマンタイム、前に手キックキックキック、いい感じです。もう一回ゴーキックイット4、3、走って休憩。いい感じ、そのまま走り続けましょう。元気いっぱい、まだまだ脂肪燃焼していきます。右左、手をつけてクイック、はい。体まっすぐのまま、揺れない揺れない、まっすぐのまま繰り返し。ドロップスクワット、here we go。いいね皆さん、できる人はしてダウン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 。ジャンピンジャック、リズムリズム。ああ、押さえて手を上に。ああ、いいね。前に手、カモン。キック、ヘイ、ナイスナイス、走る。キック、まだまだ行きましょう。Here we go, here we go, here we go。イエス、足を長く遠く、つま先までまっすぐにクラウン。いい感じ、走りましょう。クラウン。いい感じ。さあ皆さん、楽しんでいきましょう。前に手、カモン。キック、まだまだ、はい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 。キック、ヘイ、まだまだ練習、カモン。キック、楽しんでおく、最後は楽しく、大体でいい。キック、そのまま皆さん、キックだけ、ラストパス、カモン。イエーイ。お腹の力を入れて、最後まで強く。7、6、5、4、3、決めポーズ出します。はい、OK 皆さん、ラスト1曲です。汗を拭いてお水飲んでちょっと休憩してからいきますよ。さあ、今のうちにお水飲んでいただいていこう。約6分間、ラストチャレンジ。
一緒に頑張っていきましょう。 OK、 その場で走ります。右左右左、テンポが速い。そしてちょっと慌ただしい。ヘッドを当てていきましょう。最初の動き、右足から踏み込んで膝、ステップ2、はい、踏み込んで膝、反対上げて1、2、上げる、そうリズムに乗って繰り返します。はい、リズムステップ2、ステップワーク。もう1回しながら注目。右足から交互に膝を前に踏み込んでランジ。さあここから一気に心拍数がどんどん上がっていきます。足チャレンジをしていきます。オプションはそのまま。チャレンジできる人はジャンプランジに変えていこう。カモン、フッフッ、股関節を前でお尻を使う。体はまっすぐのまま。あとやって4、3、ハイリーダウン、前に走って後ろ下がろう。戻ったらバーピーダウン2回、終了。もう1回、もう1回、ハイリーダウン、前に走って膝を高く上げて戻る。バーピーを2回、もう1回、戻ったら画面見てジャンピンジャック、カモン。深く沈む。膝とつま先をそのお尻のせいでテンポが速いけどなおまくついてきて繰り返しましょう。あと半分。クッ、イエス、頑張るぞ。自分にはない。いつでも冗談で最後まで一緒にやりきりましょう。4、3、ハイリーダウン、膝上げて走って後ろツーバーピー、4、いえいえ、もう1回前行きます。2回、心拍数がかかり汗がめっちゃ出る。やっと OK、 ストップ。グッジョブ皆さん、ナイスチャレンジ。呼吸を使って走りましょう。汗がやばいね。今めっちゃ脂肪燃焼してください。皆さんそのまま注目。右足からステップに、はい、ヘイ、ジャンプランチ。さあ皆さん、第2セットで気合が出てきます。ストロングアルディハイダウンマイクー、いいね、後ろバーピー2回、体をまっすぐのまま繰り返しハイダウンラバック、深く進んでバーピー、もう一回ヘイ、ジャンプジャンプ、ここは負けない、ついてくる。皆さん素晴らしい。頑張れ頑張れ。集中力、足の力を使って頑張れ。アタックもいいテンポついてきて、もう一回こうハイリーダウン、イエス、ラマーク、カモンバーピー、イエー、ハイリーダウン、ドン、皆さん伝わってるよ、頑張ってる。バーピー頑張れ。 OK、 ストップ。髪の毛も乱れるわ、そら皆さん完璧です。その場で走りましょう。ラスト1セットチャレンジタイム。思いっきり楽しんでいきましょう。右足からステップに、はい、一気にエンジンを入れていきましょう。ヘイ、ジャンプランチ、ホッ、きついけど逆ね。ラストチャレンジ、メイクミーストロンガー。4、3、ハイダウン、前ゴー、後ろラストバーピーです。ハイリード、いける、バーピー、いけ、
ジャンピングジャンプここが山場本当のラスト本当のラストやから頑張れいけるいけるいけるやる気を出して体と脂肪を全部使ってラストチャレンジハイラウンドレッツゴーパーティーこれがパーティーこれがラストあと皆さん走るだけ走るだけ走って走ってそのまま走って走ってあと4つ4つ3つガッツポンポンラインはい皆様本日も一緒に最後まで頑張っていただいてありがとうございますこの動画が気に入ったらぜひチャンネル登録をポチッと押していただいて日々の運動を一緒に頑張って理想の体を一緒に手に入れていきましょうそして動画にもポチッといいねボタンだけ押していただけると嬉しいですもしよろしければ SNS のフォローをしていただいてハッシュタグあげトレとつぶやいていただければまたそれもめちゃくちゃ嬉しいのでぜひともよろしくお願いいたしますそれではまた次の動画でお会いいたしましょう See you next time! バイバイお疲れ様でしたナイスチャレンジ